いいの。まあ俺も今貸してるから。あ、乾杯。うまいな。うまいっすか？どことなしかいい匂いする。でしょでもちょっと水入れすぎたわ。普通のカレーになったわ。そうやな、なんかシャバシャバやな。いや、これから煮詰まっていくんですよ。また時間かかるじゃん。いいね。いや、こういう煮物は手が離せるからいいんですよ。あ、ご飯もいい感じに炊けてる。よっしゃ、できた。うまそう。キーマじゃなくなったけど。うまっ。めっちゃうまそうな顔してめっちゃうまいって。うまいって。幸せ。ですうまい。わ。うまいな。いやもうやっとありつけたご飯に。長かったな。長かった。森蔵さん何作ってるんですか？これ、ローソンにあるうん。砂肝にんにくまみれっていうのにハマってて、へえ、そんなあるんですね。結構ね、俺の動画見てたらわかるけど、うん。いつも揚げか、うん。これしかかけない。ほとんどね、酒のあてしか作らんよ。うん。十分。確かにね。うまそうっすね。いいよ、食ってみてよ。イエ歯ごたえがすごい。ー。あ、うまっ。うまいっしょ。うまいうまいうまい。でも残んないんだよな、次の日まで。調理しやすそうっすね、ダブルで。うん、これやば試作品っすよね、まだ。ベルクロの。い。いや、もう出る？一応もうこれがうん。最終段階っていうか、で、今回このキャンプしてこれ使ってみて、別にその、もうこれでいけますねっていうんやったら全然、もう一個。もういく。へえ。これ円錐型っていうのがかっこいいですね。やばい。うん。
よし。いいのさ。いいよ。いいです。俺一回これ食べたか、結構カリカリしてるんやな。そう。チーズ入ってるし。そうなんですよ。熱いから気をつけて。いただくよ。うまっ。うまいですか？あ、うまい。めっちゃカリカリしてる。めっちゃサクサクしますよね。いいね、これ。帰るか。やりますか？やろうか。気持ちよかった。気持ちよかった。